優勝戦1号艇中口博隆選手です。よろしくお願いします。お願いします。昨日の準優勝戦は逃げての一着となりましたけれども、はい、昨日の仕上がりというのはどんな仕上がりになってらっしゃいましたか？まあ、行き足と回り足は、まあ、そこそこあるんですけど、はい、まあ、伸び足に関してはちょっと普通な感じですね。これまでにも伸びはもう少し求めたいというコメントもされていましたけれども、はい、そのあたり変化というのはいかがですか？まあ、昨日に関して言えば多少ついたかなっていう感じはするんですけど、やっぱりね、勝つためにはもう少し欲しいなと思います。はい、そしてスタートに関してですけれども、見え方などはいかがですか？そうですね、ちょっと昨日は慎重になっちゃったんですけど、はい、まあ、自分なりにはそこそこいけてる方だと思います。はい、それでは最後にゲストの皆様に優勝戦への意気込みをお願いしたいと思います。はい、精一杯走ります。ボートレース気流楽しんでてください。優勝戦2号艇一ノ瀬明選手です。よろしくお願いします。はい、お願いします。昨日の準優勝戦は外から攻めてくる点もある中でしたけれども、はい、まずはこう一幕回った感じなどはいかがでしたか？いや、回り足はいいんで、先に回れば大丈夫だと思ったんで、別に慌てなかったです。体幹の部分は体幹が良くなくて、体幹良くすると足悪くなるんで、体幹悪いままでいってます。そのあたりはまあ我慢しながらということになりますね。はい、足重視で。そしてスタートに関しては今節いかがですか？まあ、スタートはまあ自分なりにはいけてます。はい、昨日はコンマ06というスタートでしたけれども、昨日はまあ全速で決まったんですけど、はい、まあ、ちょっと2が見えたんで自分ちょっと慌てちゃって、まあ、あんな速いのは今日はいけないと思います。はい、まあ、ただこうイメージ通りはスタートはいけている、ね、ということですね。はい、はい、今日は2号艇での優勝戦ということになります。はい、最後にゲストの皆様に意気込みをお願いいたします。はい、精一杯頑張ります。お越しください。優勝戦3号艇岩瀬祐介選手です。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。昨日はコンマ07のスタートから逃げての勝利ということになりましたけれども、はい、昨日はその仕上がり具合としてはどんな仕上がりになっていましたか？そうですね、もう4日目ぐらいから自分の型にはまり始めているので、いいレースができたと思います。具体的には船足としてはまずはどんな評価になりますか？そうですね、まあ、バランス取れて上位だと思ってます。昨日準優勝戦に向けては少しこう出足などは求める作業はなさったんですか？そうですね、もう微調整の範囲内で、はい、かかりとかその辺の、はい、微調整で程度ですね。はい、そしてスタートに関しては見え方としてはご自身の勘と比べていかがですか？そうですね、ダッシュ見えてないんですけど、はい、スローだったら自信持っていけるので、はい、それでは最後に優勝戦に向けて最後にゲストの皆様に意気込みをお願いいたします。そうですね、いいとこをお見せできるように精一杯頑張ります。応援よろしくお願いします。優勝戦4号艇川尻大輔選手です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。昨日の準優勝戦振り返って仕上がりというのはどんな仕上がりになってらっしゃいましたか？まあ、バランス取れて普通ぐらいはいってそうだなという感じで、はい、特別気になるところも特別にはないんで、レースには集中していけてました。今バランスが取れているということですが、今日の優勝戦に向けては何かこう求めていきたい部分というのはありますか？ちょっとまた思うところがあってプロペラ叩いたんで、はい、これから乗ってみて反応が出るかどうかですね。反応が出なければ、はい、まあ、昨日みたいなバランス取れた感じでいくと思います。そしてスタートに関しては昨日はコンマ04のスタートになりましたけれども、スタートに関してはいかがですか？今節はずっといい感じでスタートはいけてると思いますね。早かったらまあちゃんと放って残ってますし、はい、タイミング的にはいいと思います。はい、それでは最後に優勝戦に向けてゲストの皆様に意気込みをお願いいたします。はい、集中して優勝戦走りますのでよろしくお願いします。優勝戦5号艇亀山雅之選手です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。昨日は地元の選手同士での2番手争いになりましたけれども、まずはこの競った感じというのはいかがでしたか？足はすごく良かったと思います。そうですか。はい、回った感じというのはご自身の行きたいところには行ける感じありましたか？はい、回った感じ良かったんで、その分行けたのかなと思います。じゃあ仕上がりとしては昨日に関してはいい状態だったと思います。そうですか。はい、改めて現状のモーター、船足というのはこう他とこう相対的に見てというのはいかがですか？そうですね、行き足中心にバランスよくいい状態に仕上がっていると思います。そしてスタートに関してなんですけれども、はい、スタートご自身のイメージ通りのスタートにはなっていらっしゃいますか？ちょっとズレがあったりするので、はい、ちょっとちゃんと修正していきたいと思います。はい、さあ今日は、ね、5号艇での戦いとなります。最後に優勝戦に向けてゲストの皆様に意気込みお願いいたします。はい、応援してくれる方のために精一杯頑張ります。応援お願いします。
優勝戦6号艇野村誠選手です。よろしくお願いします、はい、よろしくお願いします。昨日はその準優勝戦戦った雰囲気というのはいかがでしたか、はい、正直ちょっと合ってなかったです。乗り心地自体はいかがですか。乗り心地は別に悪くはないんですけど、回転が合ってなかったです。じゃあ今日に向けてはまずは回転の調整ということになりますか。はい、なんか思ったほど回転が上がってこないのでちょっと気になってます。となると今日は6号艇ということになりますけれども、足自体は何か求めていきたいものは。いや特に求めないで、まずはしっかりペラを合わせることだと思います。そしてスタートですけれども、昨日はコンマ06のスタートになりましたけれども、はい、このスタートはイメージ通りでしたか。そうですね、はい、そのあたりスタートに関しては問題なさそうですか。はい、スタートは大丈夫だと思います。それでは最後に優勝戦に向けて意気込みをお願いいたします。はい、優勝を目指して頑張ります。応援よろしくお願いします。